なんだ今の風は。飛びれないな。今日風強いね。じゃあタイミングを測ってな。分かった、ずっと風吹いてるから、ここなら風大丈夫。ここねばる君、ここ大丈夫。なんかね、ここはいいの。ここもっと後ろ、あそこで。これ見えないんじゃないの。こうやってだんだん返そうとしてるんじゃないだろうかね。誰かに言ってもらおうかな。誰か言ってくれ。納豆好きだね。じゃあちょっと、はい、ありがとう。じゃあ納豆は好きですか？大好き。嬉しいねわよ。あ、伸びた。いいよ。風が。嬉しいねわ。あ、いいよ。こっち。忙しいな。風が強いねば。忙しいよ。風が強いんだよ。風強いね。さすが海の近くね。いい風が吹きますね。嬉しいねばよ。よかった。嬉しいねばね。何、ちょっと聞いてみてね。何ですか？納豆大好き。嬉しいねば。何ですか？納豆大好き。嬉しいねば。納豆好き。嬉しいねばよ。疲れちゃったね。はい、何ですか？納豆大好き。ちょっとあ、もう疲れちゃった。ごめんなさい。疲れちゃったみたい。あれ？ちょっと待って。なんで手挙げてんの？何ですか？嬉しいよね。でもめっちゃ嬉しいねば。嬉しいけど疲れてんねんね。ちょっとみんな静かにして。おかしいじゃん。納豆好きって言われるためにやってんじゃないの？嬉しいけどちょっと心の中で思っててねば今。あ、そっか。じゃあねばる君さん、ちょっと真ん中の声か。はいねば。いや、全然言ってんだよ。ねばる君ね。はいねば。でね、ねばる君ね、実は毎日 YouTube チャンネルをやってるんですけど、はいねば。毎日 YouTube でネバネバ TV っていう番組やってて、はいねば。そこで配信してるんですけど、ネバネバ TV 見たことあるっていう人いらっしゃいます？みんな見てくれてる。嬉しいねば。実は子供たちにすごい人気の番組で、絵本読み聞かせがめっちゃ人気ねばよ。この間嘘つきお化けっていうのを作ってあげたんで、嘘ついたらお化け来るよとか、虫歯お化けとかね、夜遊びお化けとかね、頭臭いお化けとかね。